ゆっくり。センター。な、これできたことでした。で、こっちはなしても、こっちは伸ばしてもいけるように、力抜いて、やる。多分これやったら、こっちはなしか、こうする。こっちはなしか、こうする。けど、その時に、こうした手を、な、こうする。あるいは、こうした手を、こうする。はい、線を取ってこう。これで学んでほしいこと。これで学んでほしいこと。な、まず線を取る。な、これ合ってたらこれ来ないから。な、自然体でこうする。こう当てた手がこなしている。こう当てた手がこなしていることを知っていて、それからこうした手が同時にこうしていくというのを知っていて、手はな、手は1、2としてで、そのどっかに蹴りを入れる、どっかに蹴りを入れる、ね、はい、どっかにいうのはいろいろ入れるところがある。ゾーッとぶつ、これ最初に入れてる。あったかな、はい。はい、最初に入れてる。ね、はい。次は、同じ入れるんでも、ちょっと間に入れる。はい。な、か、はい。はい、間に入れるよ。こう。間に入れるよ。それでまずこれは1番線を取る、線を取る、ゆっくり線を取るな、で崩す、な、これ来ない、それから入れて押す、あるいは線を取る、押さえながら入れる、あるいは線を取ったときに、はい、線を取ったときにも入れとくというふうな技だから、蹴りをどこで入れるかはいいけれど、少なくとも2つこれとこれとこれ動いている、はい、はい、これで2つ動いた、な、3つ動いた、な、これをやらない、分かるよ、ふう、ふう、それ、線やったけど、5とは言わんけど、同時でもいい、はい、ゆっくり、これと前に点あんまり、な、はい、これ、3ついっぱいでもいい、な、蹴りを別のところへ入れてもいい。こうしてこうして、ね、最初から蹴りが出て、この方が安定して、一回当てて、次来ないようにしておいて、ね、こういうふうにする。で、これはな、上を攻めているという。の実際出ているけれど、あなたにとっては上下いっぺんに注意するということは非常にしんどいことです。
れを責めると見せて舌を責めるということ。これ上を責めて下を責める。上を見せて下を責める。これ一つの十二字のあれとして覚えておいてよ。これこうだろ。上を責める。上を責める。これ。あるかな。僕もじゃあ今日も一球一球。上を攻める。これがちょっと早い。これちょっと早いんだけど、最後これ。ちょっと早い。で、これで僕がちょっと上を攻めると思うな。これな。こういうふうにさっとこうして。上来た、もう。上来た、もう下来た、上。こうなる。痛い痛いか。ゆっくりなんだ。上来た。もうこれ。足もちょっと入ってる。上来た。こう、こう持つ。あれはこうでもいい。な。上来た。これでもいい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 。何でもいい。これでもいい。上来た。上来た。来た。これ見ていくよ。上来た、下来た。最後に、これ、軽く右手を押さえて。上来た。な。これ、線取ってでもいい。どうにでもいい。こうやって、低めに出てきようと思うと。あるいは、もうこれで、パッとこう、自分から言うと。パッと切る。そういうふうに上を攻めて下を攻める。ちょっと上へ入る。ちょっとこれを あの今言うとおうから、学習しておうから、こうくるな、ちょっと逃げたりというのも分かるけど、普通は急に来られたら分からん。だからこういうとき、これでこれでパッとこれだけこれだけこれだけこれこれ、こうシュッと触れるぐらい、あるいはこれ、これちょっと見せますよ。ただこっち側来るのはもしかしたらこうしたときに、まあ一緒ならこれ関係なしにこれ出してくる。力を抜いて好きなようにしている。だから、なんかこっちだぞ。こっちだぞ。この感じで、これで。で、その、うーっていったら、腰ひねったら、こうやで、腰へ行く。そういうふうに、まあ、学習しておくから。力抜いて逃げられるかもな。これ学習してなかった。あれやな。だからフォーク君なんかでも手がささないようにやったら、そこ行ってこいってこいって。これそこ行ってこいってこいって。そういうふうな練習。まあこれもこの間からこういうふうに教えたの。あれもじゃあこれちょっとあの。力が入っちゃったら余計やりやすい。で、今日言うたね、打たれるとこ、ここを打たれる。ちょっと、ここ。普段に、ちょっと、場所を変える。そういうのやつになる。で、上を攻めると見せて、下を攻める。あるいは上を攻めて下を攻める。下を攻めて上を攻める。これだ。これだっていう。
これでも、まあ、こう閉めたら両方がうるさいな、こっちはよりに閉めたら特にな、こっちなんか閉まれる蹴りなんかでも、あの回し蹴りでも一応進めたら大きい、あの回し蹴りこうな、ボコーンと蹴ってみる、はい、ボコーンと蹴ってみる、ちょっとこっち寄られたら、なんかこれ以上伸びひんやん、そういう性格もあるね。だから、よく言うとおり、はい、止めた。後ろ足が蹴りやすい。回し蹴りはこう。予定の場所で蹴られたらいい。だからな。だから、これ来たら、さっきこっち行くだけで、蹴りが止まる。だから、これこう考えてると、こいって言って、こっち行って。これ、今言うんだね。はい。来る。来たら、これが、まあ、一つの方向やって。あの、こっちがあるといえば、必ずこれで、もっとこうやって。これ、特に、まだ今の上にあったからいいけど、下にあったら、裸もない。これはこういう時はこっちに逃げる、右足にこの外に逃げる、周りこう足蹴りや直蹴りが考えられるとか、あれにこっちがなしみたい、蹴りにくいやろ、はい、こういうふうに、だからこれ、たとえそれやってもさ、たとえそれやってももうすぐ1、2と蹴るやろ、1、2と蹴ったらこうする、だからこういう時はこう踏まえちゃったらこっちへ入ると回し蹴りもここで止まる、この蹴りも前蹴りやから前を向いて回し蹴りもちょっとやりにくいな、だからこれでもそこに、さこらって取り終わる、ね、あの、上から足の人が多い、あの、キックボクサーでもみんな足、手下になってるの、バランス取って、うん、バランス取ってやってる、ほんと、先生は同じところで蹴らずな、言うたな、なんかこれ、またこうやってこれこうしたら、これ入る、蹴られたもんで入る、これあの、はい、この手使わんと相手って言ってみ、こう入る、予定のところに前に来られたほうがいいじゃん、あ、また入る、うん、また蹴られる、こっちも、これ、予定のところで蹴られるない。あれはちょうど前へ行くから、もう一回。はい、ここでポンセット、もう一回。はい、ここでポンセット、ここばんに。だから、後ろへ来たら回すね。それと、問題、もう一つ。今、ここにこうしような。ボコッと蹴られる。ふっ。これで前で、前で、こっち斜め前か、こっち、これと、これも予定のところで蹴られるないう考え方な、ただあれは一番最後のやつはぶつかっていくから多少との衝撃はあるけれど、また力が出ていると押さえてみる、こういうな、これって言ってこれ中間ほど両手半分ね、だから、まあ難しいこと考えなかったらずっと予定の場所より動けよって、あ、これが一番いい、
さん。で、まあね、足上がった筋でけれ言うとったらもう遅い。足上がったのを見てから筋的蹴りの要因、筋的に移ったら遅い。筋的もある程度足を動かさないといけない。だからこれでな、はい、これでこれで蹴れってね、まあ理屈はある、うん、あいつが回し蹴りうまいなぁ思ってここにおってバーッとこれ筋的上げたと蹴ったりけど、と思うな。これ、はい、これで蹴れたもん、前にとった、はい、うん、ただし蹴った人はここが楽になるから面白いかもない。だからできるかできないのか分かる。今分かっとるからできる、分かっとるからできる。これが突然やったらできるかできんかの問題やけど、むしろ体の移動の方が普段やってるからやりやすい。今みたいに予定のところで蹴られるな、予定のところで相手に蹴らすな、だから腕だけでここでやっとったらあかん。はい、あの終わり。次。え、切るの？はい。